ざくっと言うと北に行けば行くほどお醤油はしょっぱくなって、うん、まあ、そうか、で南に行けば行くほどお醤油は甘くなる。なるほど。九州の醤油は甘いなんて聞いたことあると思いますが、見た目でもドロッとした感じ、理由まで知ってるって人は花高さん。塩と砂糖の違いで、何でも温暖な地域では糖分を多めに摂る傾向があると考えられるそうで、まあ南の方は甘いっていうのは風土的にはあります。また17世紀頃、九州の出島ではオランダとの貿易が行われ、砂糖を輸入していたことも要因の一つなのだそうです。全国で一番が甘いと言われるのは鹿児島の醤油。九州っていうのはいろんな魚種が釣れるんですね。で、最南端の鹿児島になるとブリとかカンパチとか大きな魚です。ブリカンパチってめちゃくちゃ脂乗ってるので、それに負けない甘みをつけるというので、鹿児島は日本で一番うまい醤油を作ってます。